皆さんおはようございます。メンジ満載です。よかったらチャンネル登録をお願いいたします。今日は4年生常用漢字の顕微鏡の鏡ですね、説明をしていきます。まず鏡の字の特徴としては左右間の中心ですね。右側の字が少し大きくて左の方に少しはみ出てきますね。いいでしょうか。でここ最後かっこよく足伸ばしてかっこよく跳ねますが、ここは中心を取るときには感情に入れないようにしてください。これはもう堂々とはみ出しちゃって結構です。それでは1画目、少し頭下がったところからここ少しはみ出すように設計しております。ぐっと反対側に押さえてのの字、この左側を強調ですね。この人や根も左側を強調、ここも左側を強調しております。ここもでしょうか。はい。で右側はちょこっと中心までですね。で少し下がってここ直線右上がりの短い線で、さっきも言いましたがここも直線右上がりですが、右よりも左を少し長くしておいてください。でここをくっつけてまっすぐで、点々2つありますが、点々の左側は低く右側は高くですね。スタートで右側は斜めに押さえてふっくらと次に向かって、でここの直線右上がりはどの直線右上がりよりもきつくしといてください。いいでしょうか。で足元少し宙に浮いております。で続いて金辺よりも少し頭高いところですね、ぐーっと反らせるように右肩下がりで押さえて次に向かって跳ねる、もしくは斜めに押さえてまっすぐで、大体これを4分の1近く取ってくださいね。たっぷりいいでしょうか。ちょんでやめないでくださいね。で次直線右上がりの短い線、次も点々2つありますが、左側低く右側少し高く斜めに押さえて滑らかにふっくらと次に向かっていって、次はふっくら右上がりの長い線ですね。はい、こちら側中心を越えております。で続いて火を書いていきますが、この火を結構小さく書く人がいるのである程度のサイズ書いてくださいね。でいつも両サイドつぼめてくださいって言うんですけど、今日はつぼめなくて結構です。で幅を揃えていきますね。でここも少しはみ出していいですね。少しはみ出す、はい、幅を揃えて火を書いてもらって、次ですかね、足書いていきますが、この右側の足が長いので左側を少し左にずらしてのの字ですね、少し下げて一度斜めに押さえてのの字、これも中心を越えていきます。でここですね、火の中心あたりからですねくっつけてまっすぐ降りていって、ふっくらと方向転換をして最後足伸ばしてフックしてかっこよく跳ねてください。なんとなく上に跳ねるよりもこうやって跳ねた方がかっこよくなります。それでは書いていきます。少し下がったところからですね、左強調直線右上がり左強調、少し低く少し高く右上がりきつめ、ぐーっと反らして次直線右上がりショート、点の高さ変えて裏右上がり斜めに押さえてまっすぐ上ふっくらまっすぐ幅を揃えて、次のの字は左にずらして少し下げる、こうくっつけてぐーっと足伸ばしてフックしてかっこよく跳ねるとね。もう一度いきます。少し頭下げて、次はまっすぐ、
はい、こんな感じですね。真似して書いてみてください。チャンネル登録お願いします。リクエストありましたらお願いします。それでは素敵な一日をお過ごしください。さよなら、さよなら、さよなら。